性がメインの購買層のグッズとかあるもんな。マイメログッズばっかりアップしていたらなんとなく女性だろうなって思うし、ラーメンの画像ばっかり上げていたらなんとなく男性なんだろうなって思う。その人が想像できるからちょっとが緩和されてしまう感じね。でも匿名掲示板とかわからないじゃん。ID で言っちゃ言うけど1日経ったら変わっちゃうからね。ああまあ、確かに。前、とんでもなく怖い話を書き込んだ人がいてさ、その人が気になって ID を追いかけて調べたら、女優画像すでにもっとハッピとか書き込んでいたりしてさ、なんかこんなすでに書き込んだ後にむっちゃ怖い話を書き込んでいるの。おもろいなって思って笑っちゃった思い出があるよ。すっきりして冷静になって怖い話を書き込む。最高に人間してんな。もし怖くてどうしようもないって思った時、この怖い話を考えた人もスケベなこと考えているんだろうな。って思ってください。なんか笑えます。怖いの楽しみたい時は楽に想像しないでください。それでは本日の授業はここまで。ありがとうございました。さあ放課後の保健室のお時間がやってまいりました。今日の相談はどんなんでしょう？今日のお便りはこちらです。ハルト先生、はじめまして。いつも楽しく動画を視聴させていただいております。お悩み相談をさせてください。私は中学生の頃、友達、A ちゃんに幽霊が見えると成長してました。普通の写真を幽霊が写ってる。これは霊感のある人にしか見えないとか、あの道は良くない霊がいるから遠回りした方がいい。なんか粗末な話でしたが、A ちゃんはすごいしてくれました。そんな A ちゃんとは中学卒業して別れてしまいました。友人経由で A ちゃんが当時のことを本気で信じており、私のことを信頼関係に強い人として周囲に話していることを知りました。ここで相談なのですが、A ちゃんに嘘だよって伝えた方が良いのでしょうか。当時から数十年経ちましたし、今更言うのもどうかなと思ってしまいます。オカルト先生が A ちゃんの立場になった場合、嘘だと言ってくれた方とそのまま信じていた方、どちらが良いですか。小さな悩みですみません。ご一報いただけたら幸いです。ああ、クロレッチー。まあ誰にだってあるよね、こういう時期。私は脳内創作バトル物語を未だに夜寝る前に妄想しているよ。どこまで進んだ？いや設定を練っている間に寝ていて何にも物語は進んでいない。良い睡眠導入剤案。そういった方向の中二病もあれば、こういうオカルト厨房もいるわけよ。目が見る方向性が違ったな。そんで A ちゃんに正直に言った方がいいのかな。まあ変な噂が広がる前にあれ嘘だよって言った方が良いとは思うけど、当時から数十年経っているからね、なんとも言えない。くだらないけど嘘は嘘だからしっかり謝った方が良いね。この相談を送ってきたってことは、ちょっと自分でも気がかりってことだから、A ちゃんのためというか、自分のためにもあれ嘘でしたって言った方が、お互いにスッキリすると思う。となると、なんて言えばいいんだろう。適当にご飯に誘って、いろいろ話し終わった後で、そういえばみたいな神妙な顔つきで、すっごく恥ずかしいんだけど、どうしても謝らなければならないことがある。って感じで打ち明ければ良いと思うよ。最初のどうしても謝らなければならないことって聞くと、聞き手は、なんかやばいことしてたんかなって身構えるじゃん。そこにくだらねえ黒歴史をぶち込めば、そのギャップで笑いに繋がると思うから君は全てやっているに変わると思うよ。そこからさらに仲良くなれればいいよな。自分もどうしようもない人間みたいな感じで話すとおもろいよ。当時、霊感ある人にめちゃくちゃに憧れていて設定をバチクソに持ってた。こういった心理不明の特殊能力がある体にすれば、自分がこの世界で特別な人になれた気がして自分に酔ってたの。みたいな感じで、マジでどうしようもねんな。さて、これって相談は相談だけど大事じゃん。しかしたナンバーぶちかましとく？はい、わかった。ミュージック、スタート。しょうがない、しょうがない、正直証拠なんてない。この感じ、脳裏に浮かんだくだらない、そんな思いが、了解感じ、ごめんね数秒残念感じ、感じが炎上天上天じ、じゃあねあーめん多彩な感じ、人生判定商品整理。この感じ、許されたかな？神様、仏様が許さなくても、この私が許しました。霊ちゃんも許してくれると思うよ。放課後の保健室では、このようなお悩みや残業をお待ちしております。なんかいろいろ大変そうだけど、君ならきっとなんとかなるよ。さあ、この後のオカルトじゃんけんで、なんかそのめっちゃええ感じになろう。なあ、喧嘩しようぜ。こいつでな。オカルートじゃんけん。じゃんけん。パー。僕はパーを出したよ。ここまで見てくれた人は、なんだろう。めっちゃええ感じになります。また見てね。バイバイ。
介します。ミステリーというと前もやったよな。確か、沖をドライブしていたらテスラのカーナビに霊が映ったとか、ベッドの下に強盗がいたっていう都市伝説みたいな本当の話とか。そうそう、そんな感じの奇妙なお話をしていきます。今日のラインナップはどんなでしょう？本日のラインナップはこちら。Google マップに貝が映った話。350年前のエニタイムトラベラーが映っていた話。なぜか精霊の写真を SNS に投稿した大統領の話。壁の中に呪いの人形が埋まっていた話。ネズミの尻尾が絡み合う奇妙な現象を発見した話。ブランコに乗った呪いの人形が怖い話。ミラルゴの建築者が出現した話。突如として空に黒い煙の輪っかが現れた話。彼女という名の何かを運ぶ男の話。幽霊にとんでもないことを指示された女性の話。以上の10本です。はい、今回もよりどしどしだ。それでは本日もやってみようかと。本編始まるよ。ペリペリ。ではまず Google マップに映った回だよ。今回のは見た目結構怖いよ。どれもんよ。これもんよ。何これ？完全にクリーチャーだよ。がっつり映っとるやん。これは TikTok で話題になったんだけど、アメリカのユタ州、バフの町にある公園の近くで見つかった怪異なんだ。ポンポンでくねくねだ。こんなんが歩いていたら怖いよね。歩いているし、顔にモザイクかかっているから、人間の顔していそうだな。実はこれ怪異ではございません。いともたやすく覆して使うやん。じゃあなんこれ？これはカカシです。コピー人間。この町にはこんな感じの奇妙なオブジェがたくさんあってさ、そのうちの一つなんだってさ、こんなん夜中見つけたらちびっちゃう。夜中じゃなくても怖いよこれ。ちなみにちゃんとおパンツ履いています。ふんどしみたいになっている。夢が一つ壊れてしまったので、新たな夢をプレゼントしましょう。というと、これも TikTok で話題になったんだけどさ、南極大陸のとある場所を Google Earth で確認すると、とんでもないクリーチャーがカメラに映っているって話があるんよね。さっきのもとんでもなかったけどな。それがこれもんよ。おお、なんだこれ？口をポカンと開けてこちらを見ているクリーチャーに見えない？あ、これなんか見たことあるやつ馬の。人間って呼ばれている馬に似ているよね。日本の調査捕鯨船の乗組員が写真を撮影したもので、一見すると銅山のように見えるんだけど表面が滑らかで生き物にも見える。全身が発色で全長は数十メートルでバカでかい。胴体には人間のような両腕と頭部を確認できたことから、人間って呼ばれるようになったってなやつだね。ということは、Google Earth がついに人間を捉えた？大きな夢、好きでしょ？好きです。でも多分これ違うよ。大きな夢壊滅したやん。これね、多分合成だと思う。まずね、このバカでかい生き物の近くには撮影クルーがいてさ、こんなんがいたらさすがに気づくと思うよね。たまたま発見できなかったかもしれないじゃん。それもあるけど、元の動画を確認したんだけど、不自然な編集の跡があって多分元の映像に不透明度いじって、追加した合成映像だと思うんよね。しょんな。まあでも人間自体が完全にいなかった。って証明されたわけじゃないからさ元気出していきましょう。早く人間に会いたい。皆さんはこの画像、信じますか？続いては350年前のタイムトラベラーだよ。350年前にタイムトラベラーがいたってこと？そう噂されるゆえんとなった絵画がありましたって話。おう、絵画とな。その絵はオランダの画家である、ピーテル・デ・コーコさんの作品なんだけど、まずはこちらをご覧ください。ワンちゃん、そこはどうでもよってね。どうでもいいわけがない。まず切符と椅子に座った女性、そんでその女性の近くに立っている人がいるでしょ？ああいうね。その女性の手に持っているものをご確認ください。これは iPhone 16 Pro Max ブラックチタニウムの1テラモデル？いやそこまで具体的にはわからないんだけどスマホのようなものを持っているよね。スマホでなんかこの椅子に座った女性とワンちゃんの写真を撮影しようとしているように見える。でもこれ、350年前の絵画なんよね。なるほど、だからこの人がタイムトラベラーってことか。というか、がっつり絵に描かれとるやん。こういうのってバレちゃいけないんじゃないの？未来が変わっちゃうからダメって言うよね。そんでね、このことが話題になった頃、ちょうど Apple の記者会見があってさ、この絵について CEO のティム・クックさんが質問されたんよね。テムさんがわかるわけがないやん。テム・クックさんはこの絵を見てショックを受けたって話していて、Apple が iPhone の生みの親であるかどうか、あまり確信が持てなくなった。って言っていたんだって。おにゃー、iPhone がいつ発明されたのか知っていると思っていたが、今はもう自信がないって言って、その写真を観客に見せてさ、2016年にアムステルダムを旅行中に偶然この肖像画を見つけたんだって。知っていたの？絵の中に iPhone があったってテムさんは言ったんよね。CEO が認めとるやん。ちなみにこちらの作品のタイトルなんだけど、なんてタイトル？家の玄関ホールで男性が女性に手紙を手渡している。手紙やん。そう、iPhone じゃなくて手紙なんだ。テムさん、そっちやん。お茶目なジョークってことだね。まあ広告とかにも使えて話題呼びそうなアイデアになりそうだもんな。ちなみに他の作品もこういった発見があってさ、例えばウンベルト・ロマーノさんの、ピンチョンさんとスプリングフィールドの入植って作品では、こ
こんな感じのスマホっぽいものを持っている。先住民の男性が書かれているんよね。本当だ、ユーザーに自撮りしとるやん。ちなみにこちらは1937年に書かれていて当然スマホはございません。じゃあなおさらこれなんなん。海外の記事をいろいろ読んでみたら多分鏡でしょうって書かれていた。ああ、長方形の手鏡であれば、確かにこの持ち方になるか。現代人からしたらスマホの方がしっくりしちゃうからさ。タイムトラベラーかってなったんだろうね。また一つ、二つ、夢が壊れていく。夢なんてまた作ればいいさ。目をつむれば作れるでしょ。一つ消えたら一つ増えてほしいな。皆さんは過去に戻ったら安易にスマホを使わないでください。描かれるぞ。続いては定例の写真を投稿した大統領だよ。本格的にどういうことをこれはメキシコ大統領である、アンドレス・マヌエル・ロペス・オブラドールさんが、SNS にマヤの民話に登場するいたずら好きな森の精霊、アルプテの写真を投稿したことで話題になってさ、まずはその写真を見せてごらんなさい。これもんよ、化け物、妖精要素があんまりないよね。大統領の投稿では、この写真は技術者が撮影したものみたいでさ、妖精アルプテが守護神秘的って感じで興奮していたみたい。あれだ、ファンタジーでいうダークエルフ的な。そうだね、ダークエルフが野生に帰ったって感じだよね。エルフって美しいイメージあるけどさ、こんなんやまんばやん。人間を食ってそうな見た目だよね。なんで大統領がそんな投稿したかというとさ、大統領は以前から先住民族の文化や信仰へ敬意を表していて、あ、先住民族大好きマンなのか。伝統的なマヤの信仰によると、アルプテはモリアの腹に生息する、小さくていたずら好きな生き物で、物を隠すなどして人にいたずらをするのが趣味なんだってさ。この見た目で可愛いいたずらするんだな。そんで、妖精を眺めるために小さなお供え物を置いていく人もいるんだってさ。はい、なんか大統領が無みたいな投稿するのおもろいな。おもろいって思う人ももちろんいたけどブチ切れている人もいてさ。なんでこの写真は2021年2月に公開されたみたいなんだけど、実は以前にも他の国で使用されていて、技術者がでっち上げたものだって指摘するユーザーもいたんだ。ああ、なるほど、技術者が撮影したものではなくて、出回った写真を流用したのではってことか。ほんで大統領がフェイクニュースを流すなってことで、ブチ切れた人もいるって感じ。まあ大統領はそうだとしたら騙された側だし、そもそも政治的な意味で一定層には嫌われていたんだろうね。どこの大統領も物にそうに言われているんだろうな。ネタにされている人もいるからね。大変な仕事だよ。皆さんは配信で政治の話をしないでください。絶対にやれるぞ。続いては壁の中の呪いの人形だよ。うわぁ、すげえオカルト。これはイギリスのリバプールで小学校の教師をしている、ジョナサン・ルイスさんが発見したものなんだけどさ、家の階段下に石膏ボードが貼られた箇所があって、ここなんかあるんじゃねって思ってハンマーでぶち開けてさ、そんなことするほんでそこには不気味なメモが書かれた人形がいたんだ。まずは見てみないとわからんな。どれもんよ。これもんよ。コッパなんでそんなところに人形がね、謎だよね。そんで、この人形が持っていた手紙なんだけどさ、なんて書いてあったん解放してくれてありがとう。私の名前はエミリー。エミちゃん。1961年、私の元の持ち主がこの家に住んでいたの。私はあの人たちが好きじゃなかったの。だからあの人たちは出て行かなければならなかったの。あの人たちは歌って騒ぐだけだった。しょかった。ナイフがあればいいのだが、よく眠れるといいね。コッパナイフを所望しないで。こんなんじゃ安眠できないよ。この背筋が凍るような手紙を友人たちに話したら、一刻も早く行った方がいいよ。って言ってさ、その前に壁直さなきゃ。でもそんなこと言われたジョナサンさんは何にも気にしてなくてさ、貴重なメンタルなんでそんなメンタルかというと、手紙には1961年って書いてあるんだけど、不動産屋が案内してくれた時に、5年前に作られたばかりだって言ってたみたいなんよね。あ、矛盾。そして、人形が持っていたとされる手紙なんだけど、これも比較的新しくて劣化していないから、前の持ち主がいたずらで開いた壁の中に仕込んだのではって考えていたんだ。なるほど、霊は全く関係ないと考えていたから、友人に引っ越せって言われた時も本気にしていなかったのか。でもそう言われたら人形も綺麗だし確かに1961年のものっぽくないな。手紙の文字もキッズの字みたいだからいたずらだろうね。なんだ。でもジョナサンさんは楽しめたみたいだから、そういう意味ではおもろいお気に入りだったね。いや、でも自分の家に正体不明の人形と手紙があったら怖いよ。それは日本人的価値観で、ほら英国人って怖いものですって言うじゃん。いや友人引っ越せってビビっていたじゃん。まあジョナサンさんがオカルト耐性強まんでよかったじゃん。せめて前に住んでいた人、ネタバラシして、皆さんは引き気を気にしてください。続いてはネズミの尻尾が絡み合う現象だよ。いやなんだよその現象。これはまか不思議なことでね。聞きましょう。世界で目撃されている謎多き現象でラットキングって言うんだけどさ、ネズミの王様死んだネズミの集合体でさ、尻尾がなぜか絡み合って結合しているんよね。どれもんよ。ガチモンのネズミが映るので苦手な人は飛ばしてください。
それがこれもみよ。何これ？不思議だよね。こんな感じに尻尾ががんじがらめなんよね。ちなみにこれに関してはもともとネズミを指して使われた言葉じゃなくてさ。じゃあ何よ？他人を食い物にして生きている人間を指して使われた言葉なんよね。はい、そうなんだ。ほんで、結び目のある尻尾の部分を玉座に見立てて、ラットキング現象って言われるようになったんだってさ。この現象の最も古い報告は1564年のもので、標本がいくつかの博物館に保管されているみたい。ちなみにリスバージョンもあるんだって。いじめる？いじめないよ。どうしてこうなるのか専門家の見解では、ネズミの尻尾が皮脂や食物、排泄物などの粘着性のある物質が結合剤として働いて寒い国に密集して温まっている時に尻尾がくっついて固まってしまって縛られていることに気づいたネズミはもがきながら結び目をきつく締めてしまう。そうやって出来上がったのがラットキングって感じ。まあこれが正しいかどうかはわからないんだけどね。実際に目にしてないんだもんな。あくまで推測だね。そんな感じで理論的には可能なんだけど、懐疑的な見方をする動物学者もいてさ。というと、このラットキング、捏造じゃねってこと。ああ、人工的に作り上げたものってこと？というのもネズミの死体を集めて尻尾を結べばできるじゃん。いや、何のために？俺見つけたよ、すごない？ラットキング、これラットキングだよ。って言いたかったとか、捏造発見者テンション高か？他の説はないの？たくさんあってさ、例えばお母さんネズミが子ネズミが覚えないように、尻尾を結んだとか、そんなわけない。ちなみに YouTube にネズミではないんだけど、言っているリスのラットキングの映像があったから、興味ある人は見てみてください。マジで尻尾ががんじがらめでお互い好きな方向に逃げようとしているから、人が近づいても全然逃げられていなかったです。なるほど、そう考えたらネズミが同じような状況になったとして、何にもできずにそのまま死んじゃって、それを人間が発見したってのもあり得るのか。これは人の手で作り上げた現象なのか自然現象なのか、これからの研究に期待しましょう。ということで前半終了。後半はどんな奇妙な話が出てくるでしょう？チャンネルはそのまま。後半に続く。教えてオカルト先生。さあ後半も元気にいってみよう。やってみよう。後半はどれから調査していく？続いてはブランコに乗った呪いの人形だよ。もう怖いやん。これはオーストラリアにあるマチルシンダのお話でね。ここの住民はとあるものを恐れていて、それはマングローブの沼の側にブランコがあって、そこに座っている少女の人形に怯えているんよね。どれもみよ。これもみよ。コッパ乗りこなしとるやん。400人ちょっとしかいない田舎町なんだけど、ここの住民はこの人形を呪いの人形って言って、災いをもたらしているって噂しているんだって。ただブランコで遊んでいるわけじゃなくて、住民曰く、オートのモータートラブルや釣り道具の紛失といった、不気味な事件の原因がこの人形にあるって主張しているんだ。いや、手入れを怠っているだけでは、人形のせいにされてカース道具かわいそうだよね。ちなみに議員がこの人形について言及していてさ、曰く、誰もがこの人形のことを知っているようだけれど、誰もが、そのことを話したがらないって言っているんだ。そんなにタブーなの？人形にヘローって言っただけで破滅するんだって、お人形さん。特級呪物なんよね。特級呪物さんが優雅にブランコに乗っているの危険すぎるだろう。この人形はどこから来たんだろう？それは誰にもわからないんだけどいろいろな噂があって、例えば、地元のカップルが作ったもので、街に彩りを添えたいと思ったから、ここにそっと用意したとか、彩りどころか、住民に不安を与えているんですけど、仮にそうだったとしてさ、善意でやっていたことが、まさかこんなブロックに言われるとは思わんじゃん。まあね。だからショックというか恥ずかしくて言い出せないとか、どんどんオカルトな思い込みが強まってしまうから、勇気を出して名乗り出て。でもさ、学校で悪いことしてみんなで机に突っ伏して、これやった人、正直に手を挙げろって先生に言われるシチュエーションあるじゃん。あれで誰かが名乗り出たようなことある？先生にしかわからないけど、まああんまりないだろうな。それと一緒よ、後で職員室に来るように。いやそこ同級生に見られたらバレるやん。でもさ、こんなんで災いが起きていたら、人形島なんて毎日死人が出てそうだけどね。人形島？メキシコのライスラでラムネカスってところなんだけど、CNN が構造した世界7大金そっちの一つなんだ。何それかっこよい。はちゃめちゃな量の人形が木に作られている島なんよね。どれもみよ。これもみよ。コッパキッズが見たらトラウマもみよ。大人が見てもトラウマだろ。一体誰がこんなこと？それはおそらく島の管理人だね。ジュリアンさんっていうメンズなんだけど溺れている少女を発見して助けてさ。けれど、その少女の命を救うことはできなかったんだ。ある時、川の近くに浮かんでいる人形を発見して、多分亡くなった少女のものだって思って、人形を拾い上げて、木に吊るしたことが始まりみたいな。いや一つならまだしも、出てくないようあるんですけど。ちなみにこの話、管理人が作り上げたデマの可能性が高いみたいです。管理人さん、皆さんも興味あったらメキシコ一ついでに寄っていってください。そんなついである？
チャーのデザインとかもそうだしね、音楽とかも、いやー、すごいな。みんな心に何かしら悩みを抱えているという、シナリオ大好きですね。でしょうね。続いては村に出現したホム建築者だよ。そっかよりエグいよ。行きましょう。イングランドのノースサマーセット州クラバーハムの暗い田舎道で、ラテックスのような服を着た男が出現して、住民を恐怖に陥れたってニュースが報道されてさ、ラテックスってブームレイダーみたいな。そうそう、夜に街を歩いていると全身真っ黒なボディスーツに顔を覆った。変質者が現れてさ、ギンプマンって言われるようになったんだ。カイアン。特に何かするとかはないんだけど、まあでも出現するだけで怖いじゃん。十二分に怖い。だから目撃した人は目を閉じるたびにその顔が浮かんできてさ、不安に襲われ、病院で薬を処方してもらった人もいるよね。もうかいやん。調べてみたら、5年前からいろんな街で目撃例があってさ、警察にも存在が通報されていたんよね。例えば、2018年には赤いマスクのフルリンクスーツマンがいたとか、2019年には目の穴がなく、フィールドのゲート付近で動物の排泄物の中を転げ回り、エッチなことを一人でしていたとか。あとは、深夜、ボディスーツを着た男が突然目の前に立ちはだかったり、ゴッパだからがっつりその女性に写真撮られたよ。ああ、その時の写真だったのかこれ。怖すぎるよね。全く同時せないやん。だって、顔とか見られてないしこれだけで特定できないもん。2021年には、この男にずっと見つめられたとか、都市伝説の話みたいやん。あとは、ボディスーツを着た男が地面に寝転がり、身を落ちせず、うなり声を上げているのを目撃したって報告もあるし、その男は泥まみれだったって報告もある。なんでいつも泥まみれなんだよ。そんで、しょいじゃん。しょいし怖い。住民もそう思って、警察にもたくさん通報されていたから、警察も頑張って捜査してさ、ついに捕まえることができたんだ。都市伝説ハンターやん。犯人はジョシュア・ハントっていう32歳の男性で、犯人が所有する車の中から黒い服、女性用タイツ、白いペンキが塗られたフェイスマスク、手袋の自作衣装が発見されたよ。完全にこいつだ。裁判所で意図的な嫌がらせ、警告、服を与えた罪で有罪となって、罰金100ポンド、被害者への賠償金200ポンド、起訴費用620ポンドの支払いが命じられたよ。日本円にすると全部合わせて19万円ぐらいだね。まあ、直接触れてはいないからこの程度なんかな。動機はまあ、エッチな感じです。しょいな。皆さんはギンプマンにならないでください。続いては空に現れた黒い輪っかだよ。ちょっとワクワクするやん。これは、イギリスのウェストヨークシャーで発見されたものなんだけど、20代の女性が彼氏とドライブしていたら、窓から見えるお空に黒い輪っかが浮いていてさ、どれもんよ。これもんよ。おお、本当だ。ハリーポッターのデスイーターのマークみたいだよね。お子様サイズだな。この物体は煙でできているようなんだけど、イルカが口から出す空気の輪っかみたいな、そんな形を保ってリラリラ帝国していたんだって。これなんだと思う？なんか車の排気ガスが何らかの自然現象により、輪っか状になって空に浮遊しちゃったとか。これエクスプレスってメディアが調べた結果、多分これだってなった説があってさ。というと、この黒いリングは、実はその日その場所で第二次世界大戦の戦闘の再現していた団体がいてさ、それによってできた黒い輪っかだったみたいなんだ。ちょっと待ってお姉さん。第二次世界大戦の戦闘再現って何ですの？第一次世界大戦と第二次世界大戦の軍用車とかだってさ、戦時中の生活や従軍者の生活について詳しく学ぶみたいなイベントが、たびたびあるんだってさ。そんなのあるんだ。ちょっと違うけど、日本でも陸上自衛隊が富士総合火力演習って言って、国民に陸上自衛隊に対する理解を深めていただくことを目的に、めっちゃ武器使うイベントみたいなんがあってさ、一般人も見れたんよね。あれおもろそう。最近訳あって見れなくなっちゃったんだけどね。そんな感じでその場所で演習していたのは分かったけど、どうやって黒い輪っかが出来上がったん？煙突のような円形の構造物を介した大爆発によって発生する黒煙だったみたい。ちなみにここだけじゃなくて、ディズニーランドの上空でも目撃例があったし、オリック上でも目撃例があって花火を使うアトラクションがあると、たびたびこういうのが出来上がるみたいね。なんだ、そういう現象だったわけね。まあこういうのが空に浮かんでいてさ、たまたま目撃したら、ちょっと、って思っちゃうよね。その代表例で言うと地震雲とか発見するとちょっと不安になる。ああ、地震雲は確かに不気味だけど、気象庁のページではこう書かれていた。地震雲はあるのですか？雲は大気の現象であり、地震は大気の現象で、両者は全く別の現象です。大気は地形の影響を受けますが、地震の影響を受ける科学的なメカニズムは説明できていません。地震雲がないと言い切るのは難しいですが、仮に地震雲があるとしても、地震雲とはどのような雲で、地震とどのような関係で現れるのか、科学的な説明がなされていない状態です。形の変わった雲と地震の発生は、一定頻度で発
発生する全く関連のない2つの現象が、見かけ上そのように結びつけられることがあるという程度のことであり、現時点では科学的な扱いはできていません。100% ないとは言い切れないけど逆もまたしかりで、とりあえず科学的根拠はないですよってことか。大事なのは自身の無があるかないかではなくて、日頃から災害の対策しておきましょうって感じだね。そらそうじゃ。皆さんは空に変なものが浮いていたら撮影して私たちにください。オリジナルステッカーを差し上げます。続いては彼女を運ぶ男だよ。別に運んだっていいじゃないか。この話を聞いても同じことを言えるかな？聞きましょう。ペルーの話なんだけどさ、とある日、警察が遺跡で泥酔していた配達員を見つけて、なんでこんなところで酔っ払っているん？なんか、クーラーバッグ持ってるしちょっと中を拝見させていただきますね。で、泥酔男のクーラーバッグの中を覗いてみたらおったのね。何が入っていたの？古代人のミイラだったんだ。いやミイラやん。これクソミイラやん。でポリスメンは驚いて、なんでミイラを運んでんだってねって聞いてみたら、この子はスピリチュアルガールフレンドですって答えたんだ。ぶっちぎりでイカれとるやん。実は包帯を巻いたミイラとルームシェアしていて、パワーワードすぎん。彼は友人にスピリチュアルフレンズを見せびらかすためにバッグに入れて、どこいしょ、どっこいしょってせっせと運んでいたんよね。まあさすがに配達業者に頼めないもんな。彼はミイラをフラミータって呼んでいて、名前つけたん。一生懸命考えてつけたよ。そんで、自分の部屋のテレビの横の箱にいつも入れていた。で説明するんだ。いやおもちゃみたいに扱わないで。ちなみに、このミイラはもともと父親が所有していたもので、受け継がれしって感じでミイラを手に入れたみたい。どういうおさらいだよ。専門家がミイラを分析すると、600年から800年前のもので、女性ではなく成人男性だったんよね。スピリチュアル彼女じゃなくて、彼氏？ミイラ化した男性は死亡時45歳以上で、身長は150センチくらい。小さめだからクーラーボックスにもすっぽり収まったのか。胎児のような姿勢で入れられていたみたい。このミイラって没収？もちろん没収とて、警察はクーラーバッグに入れられたミイラを、押収した後、ペルーの文化遺産を管理する文化省に引き渡したんだって。まあそりゃそうだよな。20代の運搬していた男とその友人2人は拘留されて、ペルーの文化遺産に対する犯罪の可能性があるとして、捜査しますって感じ。これさ、もしかしてミイラを盗み出したりとかしてたんかな？十二分にあるね。父親からのお下がりは嘘で、友人と共謀してミイラを盗んで売るみたいなことをしていたのかもね。どんな闇商売よ。パチネスピリチュアルフレンズの可能性もあるけどね。そっちはそっちで怖い。皆さんはミイラにならないでください。なりたかないよ。最後は幽霊に指し示された女性だよ。ガチガチのオカルトやん。そうそう、これは2022年12月26日にアメリカマサチューセッツ州、ボストンの住宅で発生した事件なんだけどさ。事件なの？当時45歳の女性であるミケア・リベラさんって人が、3階建てアパートに火をつけてさ、やめて。消火活動の結果、鎮火できたんだけどポリスメンは、お前何やっとるん？ってふんは振るう。そりゃそうじゃ。そしたら犯人はこう言うんだ。やるしかなかったの。あの家は幽霊が出るの。だから私が家に火をつけました。アパートファイヤーじゃねえやめて。クソ迷惑だよね。逮捕だ逮捕。火はアパートの3階すべてに燃え広がって、消防士ははしごを使って2階から2人の住人を救出。住人の1人は病院に運ばれ、煙を吸ったため手当てを受けたよ。犠牲者は出なかったみたい。それは本当に良かったけど、除霊目的で建物燃やしても、下手したら3人が幽霊になり得たかもしれんやん。だから正常な判断ができていなかったんだろうね。心も病か。でもそう考えたらさ、集合住宅で暮らしていて、そこの住人におかしな人がいて同じようなことされるかもしれない。なんて考えたら怖いな。それもそうだし、集合住宅じゃなくても、幽霊に指示されたからって言ってもやるかもしれんじゃん。もうこんなんなすすべないやん。まあさすがに滅多に聞かない事件だからそこまで不安になる必要はないけど、完全に安全な場所なんてこの世界にはなさそうだよね。電車の隣に座った人が犯罪者とか元犯罪者の可能性もあるもんな。もしかしたら犯罪者ではないけど幽霊の可能性もあるかも。やめて。幽霊でちょっと思い出したことがあるんだけどさ。怖い話？いやトリビアなんだけどさ。若草山屋って知っている？いや知らないな。奈良県奈良市に若草山っていう山があるんだけどさ。毎年1月の第4土曜日に開催される伝統行事があって、それこそが若草山焼き。何をする行事なん？山に火をつけるんよ。山火事？周囲3800メートルの草地に一斉点火してさ、すごく綺麗なんよね。いやなんで山を燃やしとるん？そう、そこが気になって期限を調べてみたらさ、ホームページに書いてあって、何若草山の頂上には巨大なお墓があってさ、その昔、このお墓から幽霊が出て皆を怖がらせていて、山を焼いたら幽霊が出なくなったとか、翌年1月頃までに山を焼かないと、不吉なことが起きるとかそういった噂というか迷信が広まって、この山を通る人が勝手に火をつけるようになったんだって。勝手につけないで。そういう勝手なことをしたから、お寺の境内に火が迫る事件が起きたりしたんだって。危な。ということで、放火禁止の立て札を立てたんだけど、
通行人はそういう噂が怖いから関係あらへんって感じでこうか。やめて。そんでたびたび問題が起きていたから江戸時代末期に、お寺と奉行所が立ち会って代わりに山を焼くようになったんだ。つまり、霊魂の供養のために始まったことなんよね。って考えたら独断ファイヤー中年女性も通行人と似たような感じで、使命感、恐怖とかから燃やしちゃったんかな。クソ迷惑な行為だったね。皆さんは山や家を焼かずに牛角に行って肉を焼いてください。焼肉食いてよ。怖くなんかないもん。ということで世界のゾッとする話や都市伝説を10個見てきたけどどうだった？おもろかったです。そうだね、おもろいよね。結局全部オカルト関係なかったっぽいけど、それでも、こういう話題が出てくるってところが面白い。世界不思議発見だね。いやそれは違う。最近なんか不思議なことはあった？夜中ランニングしていたら河川敷の方からオペラの歌声が聞こえてきてビビったよ。なんか J-POP とかだったら、まだ歌ってらーってなるんだけどさ、オペラってのが絶妙だな。まあかなりガチで歌っていたから練習していたんだろうね。声量がとんでもなさそう。でもこれが童謡とかだったら動揺しない？カゴメカゴメとか、ソーランテ、さっちゃんとかだったら怖いな。じゃあ逆に聞こえてきても怖くない歌は？どうだろうバナナの都とか？どんなんだっけ？バナナのパパは、パパバナナ、バナナのママは、ママバナナ、バナナの子供は、ゴーバナナ、パパバナナ、ママバナナ、子バナナってやつ。こんなん夜中歩いていた時に聞こえてきたら怖いでしょ。そういう時は除霊発動してください。何かなぜんの？そうそう。じゃあ幽霊じゃなくて人間だったら？全速力で逃げてください。短距離自己新記録達成しそう。それでは本日の授業はここまで。ありがとうございました。さあ放課後の保健室のお時間がやってまいりました。今日の相談はどんなんでしょう？今日のお便りはこちらです。オカルト先生、こんばんは。いつも楽しく動画を拝見しております。私は現在社会人2年目の成人女性です。これは大学生の時にあまりにも寝起きが悪く、設定した写真と同じ写真を撮らないとアラームが消えないアプリを使っており、その場の襖を撮ったものです。この写真を撮った時は夜の7時頃だったと思います。私の家族は4人で母親は仕事、父親は台所、姉は私の隣にいたので、この時、襖の奥の部屋には誰もいない状態なのですが、襖の奥からこちらを覗く顔が見えます。空き巣とかなのではと一瞬思いましたが、襖から顔を覗かせるには顔から下がないと難しいと思いますが、この写真は顔だけなのです。この写真に写るこの顔は一体誰なのでしょうか？私の家は東日本大震災で被災しており、床上150センチメートルほど水が入っています。この写真はまだ持っていても大丈夫なのでしょうか？消すのもなんだか怖くてずっと残しています。こっぱ、ラップに映っとるやん。これね、メイド上げたりしてよく見てみたんだけど、完全に人間の横顔だったよ。だよな、それにしか見えないもん。女性ではなくて見るからに男性、それもおじさんだからさ。一番疑うべきはお父さんだと思う。お父さんの横顔写真があれば簡単に見分けられそうなんだけど、でもパパは台所にいたんでしょ？違くね？けれど、これ撮影したの茶の間でしょ？位置が近いと思うから、何か用があってここに来たかも考えられるじゃん。ほんでこれは寝起きに撮られた写真だから、記憶が曖昧で勘違いしちゃった、なんて考えたらこれは、ただのパパの横顔を寝起きに撮影しただけの写真になる。それが一番平和でいいんだけどさ、もしも、パパと全く違う人だったらやばない？十分にやばいね。おっしゃる通りやつであれば警察が正しい。幽霊であればそれはそれで怖いし、なんか、この頭の位置と角度が自分でっていうように見えるのがすごい怖い。私も最初これ見た時すごいゾワワしちゃったよ。この写真は私たちが引き受けるのできしょかったらオカルト先生っていう、あんまりオカルトを解説しないチャンネルがあるから、そっちに行って私は知らないって思いながら、写真を削除しちゃってください。こんなん持っていたら気分悪くなるもんね。私たちの動画と Google ドライブに永久に保存しておきます。いや私持っていたくないんだけど。貴様、それでもオカルト大好きなんか？恥を知れ恥を。